皆さん、お越しやす。今回も始まりましたワイワイテレビ、和をもって和をつなぐ。この番組は日本の和のええところを日本全国、そして世界中の皆さんに知ってもらい、興味を持ってもらい、笑顔の和がつながればなという思いでお届けしております。私、京都のきょうちゃん、相葉京子です。よろしくお願いいたします。では早速ご覧いただきましょう。じゃーん、着物スーツですよ。今回は和の文化人インタビューの第27弾となりまして、京都二条城の近くにございます株式会社一目の代表取締役、人見郁夫さんにご登場いただきます。皆さん、着物スーツってご存知ですか？男性ってね、この着物は女性と比べると簡単にね、着ることができるんですけども、まあ、こう現代のスタイルに合わせてもっと楽しく楽に、そしてかっこよく着れたらいいですよね。で、まあね、きょうちゃんたちもミラク着物とか UI 着物とか簡単着物をね、愛用させてもらってるんですけども、男性バージョンってあるのかなと思ったらありました。これが着物スーツということで、実際にね、これ人見社長がお召しになってるんですけども、3回シリーズでお届けいたします。その一段としては、まずは着物スーツってどんなものかなっていうところをね、皆様方にご覧いただいて、こう着方だったりとか、こんな構造になってるんだよ、こんな種類があるんだよっていうね、お話をね、ご覧いただきたいと思います。もう本当本当にね、人見社長すごく魅力的なダンディな方で、お話が楽しくってね、3回シリーズでお届けしてまいりますよ。まずは着物スーツ、皆様に楽しんでいただきたいと思います。さあ、それでは CM からご覧いただきたいと思います。どうぞ。シャナナンバー、シャナナ TV 内でのプレゼント企画や1日番組パーソナリティになれちゃう抽選券をゲット。楽しんでいただくためにこちらご登録いただきたいと思います。はい、シャナナンバー、はい、こちらの方がシャナナ TV だ。あなたもワンデーパーソナリティになって非日常を味わってみませんか？ご登録はこちらから。ご登録者全員にシャナナステッカーをプレゼント。シャナナンバー。はい、私は今京都は二条城の近くにね、ございます株式会社一目さんにお邪魔しております。はい、ね、こうジャパニーズスタイルと着物スーツをね、はい、生産販売なさってるんですけども、このモデルさんになっている人見社長がお店で迎えてくださってますので、ちょっと行きたいと思います。じゃーん、はい、じゃあ今から一目さんの実際のお店の中に入っていきますね。お邪魔いたします。はい、人見社長です。よろしくお願いいたします。かっこいいですね。ありがとうございます。はい、これがその噂の着物スーツで。そうですね、いらっしゃいますか？はい、ちょっと全身皆さんにね、ちょっとご覧いただきたいと思いますけど、こんな感じで。はい、まだまあ上あとでこれ着ますけど、はい、はい、実際にね、はい、ちょっと召しになってるとこもちょっと今日はね、はいはい、あのお見せいただけるということなので、はい、はい、これはどういう構造になってるんですか？これがですね、これあの肌着ですけども、はい、はい、もうこういう和の襟がついてますんでね。ああ、ちゃんともうあるても普通のシャツみたいにあるでもうたらいいと思うんですよ。はい、ええ、で、あのこれを着まして、下はこういうパンツ形式になってましてね。はい、あの普通に黒なんだけど、袴、袴風にこう、ね、ラインがね、できているんですね。これ結構特徴なわけですね。ですね、はい、ね、これ袴スタイルの袴、このね、パンツ、このパンツのこのひだが、この袴スタイルとそうじゃないやつと2タイプあるんですけども、はいはい、これはその袴タイプのやつですね。うちの人気はやつですね、はい、前もこういう具合にちょっとこう太くなってて、はあ、すごく楽やがあるね、お客さんが。あの、はい、ベルト芯でもいいですし、はい、楽屋がありますね。あ、ちゃんとそのサイズもあのちゃんとここで調整できるように、ここで横で調整、はい、横で調整できるように、はい、なっていらっしゃるわけですね。 あんまり大きさはもうめっちゃで作らないとダメなんですけど。なるほど。あ、サイズはどういうサイズがあるんですか？サイズは MLLL なんですけど、常時置いてますので、はい、で、あとはその S 寸とか、あるいは今言いましたように、例えばお腹だけ、縁結びだけでお腹も大きいとか、そういうのは別注で全部作らせていただきますので、そういうね、オーダーメイドもできるということですね。そうです、そうです、はい、はい、で、これを
ういうあれを着まして、はい、サムエ風みたいなもんですね、はい、本当ですね、サムエ風ですよね。そうです。でこれを着まして、でこれを中に、はい、あの入れていただくんですけどね。あ、今はね、こう上に持って、はい、中にじゃあちょっと入れていただきますので、はい、ちょっとその間、はい、店内ね、取っときますね。すごいです、いろんな種類がねあるんですけど、なんかワイルドなやつがある。後でお話を聞いてみよう。そしてバッグ、肌着まで、ね、こうやって全てのラインナップが実際にインターネットの販売もされているんですけども、ネット販売もされているんですけど、こうやってね実物を見て選んでいただくこともできるということですね。サムエですね。これはサムエですね、はい、サムエもなんかおしゃれですね。そうですね、もううちはもうみんなあの柄物っていうのが、はい、うちが少ないんですけど、ほとんどうちがないんですけどね。あ、はあ、すごい素敵、おしゃれに、なんかサムエのイメージが変わります。そうですね、うちはもうそういうなんが、はい、もっとやってるんですけどね。上下違うとかね、はい、あ、はい、上下で変えてコーディネートもできてしまう。そうですね、そういうあれをやってるんですけど、ね、はあ、で今先ほどのやつがこういう場合に、はい、中に、あ、中にね、はい、インされました。はい、はい、さあそして でこれが羽織ですね。はい、羽織を円周りみたいなのをしていただくんですね。はい、おお、でこれ紐をですね、ここに紐、はい、あ、やっぱりなんか香りにも入るだけでね、こういう感じ。あ、もうですね、うん、着物、はい、これが着物スーツ、はい、もんあの、まあ、靴で、はい、できれば僕はもう靴で履いていただいたらいいなと思ってる。靴なんですよ、草履じゃなくて、はい、ね、靴でも、まあ、あの草履もやってるんですけど、はい、あの実は草履もちゃんとねこう、はい、ラインナップ揃えていらっしゃるんですけれども、まあ、お好みなんですけど、あの靴もね、靴で僕は履いていただいた方が旅もおしゃれですね。はい、はい、というこの、まあ、こういうこれで完成なんですけどね。完成です、はい、これは面の、はい、これが綿のタイプ で、はい、他にはどんな種類があるんですか。種類としてはあのウールですね、はい、これウールです。はい、まあ、紺で、ね、深黒、はい、これ茶色、様々な、ね、お色のバリエーションもあるわけですね。ウール、はい、それからこれはあの別注で作ってるんですけども、大島とか、はい、勇気とか、はい、まあ、そういうものを使って、一品物ですね、一点しかないものですね、うん、これは、はい、これから今私が着てます、はい、あの綿ですね。綿はこの黒の無地とこの茶色とこのストライプと、はい、その4タイプございます。はい、でこのパンツもですね、はい、これ袴タイプとストレート、はい、これは同じタイプでストレートですね、はい、と2つあるんですけどね。あ、2種類、はい、あるわけですね。全部がそうじゃないんですけど、はい、これなんかはもうあの袴タイプだけですね、はい、それからシルク、はい、これシルクなんですけどね、はい、こちらは着物の素材でパッチワークしてます。あの全部これ柄が違いますので、もう1点しかない、1点もの、はい、1点しかないですね。
同じものがない、ちょっとスペシャルなものをお買い求めの方は、はい、選んでくださいと。そうです。で、これ黒と茶色とかね、はい、これから、まあ、夏場、今の季節だと、はい、こういう朝ですね。朝も、はい、うん、朝。じゃあもう素材によってオールシーズン、ね、そうですね、バリエーションを揃っていらっしゃるという、はい、うん、カバンとかもおしゃれですよね。そうですね、これも紅葉なんですね、ドクターズバッグ。ドクターズバッグ、はい、はい、すごくたくさんものが、もうこんだけ開きます、すごくものが入る。あ、すごい、はい、全部もう人それそのわけですね。そうです、そうです、いつも夫妻にお会いすると、まあ、着物スーツだけじゃなくて、ね、こういう具合にとても似合うと思うんですね。はい、あ、似合う、ね、素敵。袴タイプとね、こうパンツタイプと、で、羽織紐もですね、はい、うちでも独自で作ってまして、はい、まあ、こういう石の門から、はい、ちょっとこういうね、はい、あの、昔からの羽織紐、あ、おしゃれですね、はい、これなんかも合いますよね、この黒ですと、うん、合います、合いますね、はい、おしゃれにコーディネートができて、はい、だから、まあ、この辺りはそのずっと喪服も取り扱いされてきて、お着物をやっぱり関わっていらっしゃるからこそ、うん、まあまあね、うん、あのそういうあれあるかもあれかありませんね、はい、はい、いろいろ種類がございます、そのあのね、はい、この組み合わせのコーディネートでもいろんな、そうですね、おしゃれが、はい、できますよね、こちらの方が肌着、肌着ですね、ここに僕が着てましたね、で、襟がついた、ちょっとこういう襟におしゃれなものがついたものでもございます。なるほど、はい、襟元のおしゃれもこれ で、ね、選べていただけるということですね。あの社長、この門というのはこの村のネーミングは、まあ、あの何か着物への入り口ということでね、入門の門なんですよ。ああ、そういうところから来てるんですか。着物の入り口ね、なるほどね。またこの着物スーツで興味持っていただいて、そうです、まああのね、着物を言っていただいたらいいと思うんですけど、うん、ね、そういう着物の入り口だよということで、はい、門と名付けていらっしゃると、はい、いうことですね。なんか絵画の客さん来ますけどね。こっち側が今ね、はい、あのちょっと寒い、寒い、はい、で、あの全部こういうカタログをですね、はい、作っておりますんで、はい、これにあの全商品、はい、あの載っております。はい、でご希望の方ございましたらまた、はい、あのお電話なりいただきますとですね、はい、お問い合わせを、はい、あの地獄さんのホームページを、え、無料でご提供いただけるんですか。はい、お電話いただきましたら、はい、結構ですので、はい、全商品これに載ってますので、はい、全部これ見たら選べますし、そうです、そうです、でも京都のこの二条城の、ね、このお店の方にお越しいただいたら、まあ実際に、ね、資格の方とか、はい、あるいは、まあ、京都に遊びに来られる際に、そうですね、そういう方が来ていただくと、まあ、サイズやらも実際に来ていただけますし、はい、試していただけますので、ね、はい、いいかと思いますね。皆さんいろんなところからいらっしゃるんですか。もう全国から来ありますね。あの全国から集まって九州の方も来ありますし、はい、北海道からも来ありますし、はい、まあ、あの実際に売ってるのはもうここしかないんですよ ね、 ないんですよね。で、あとは、まあ、通販で、はい、このカタログを見ながら、はい、あのサイズやらご相談させていただいて、お送りさせていただくというのもできますので、はい、あの全国からね、なりますね。その、まあ、最初はネットとかカタログでお買い求めの方がまたここにいらっしゃったりとかもあるんですか。そうですね、それもございますね。はい、まあ、京都っていうのはね、まあ、なんか観光に来られたりいう機会がありますんでね、うん、あの結構あの来ていただきますね。地下鉄の二条城駅、ま、二条城前そうですね、もうから5分ぐらいですね、もうすぐに ね、 ね、行けますし、ね、二条城にお越しの際にも、そうですね、立ち寄り、はい、で社長、あの気になったのがこの、はい、なんかドクロマークがついている、ね、変わったのがあるんですけど、これは何ですか。これはね、まあ、サムエで、はい、世界で一つのサムエを作ろうという企画を今してましてね。ほう。で、要するに世の中にないサムエ、はい、で1枚しか作らないんですよ。
1枚しか作らない。なんて贅沢な。ほんで1枚しか作らないよね。はい。ほんでまああのこれはもう1枚はうちに要するに今2枚作って1枚はお客さんのとこへ、はい、買っていただけるお客さんやで、1枚はもうあのうちに保存するということで、はい、世の中には1枚しかないっていうやつなんですけどね。まあ、これ第1回目に作ったやつで、はい、まあロックンローラーですよね、はい、ロックンローラーがサムエを着はんやったらどんなサムエ使う着はんやろなっていうことで作ったのがこれなんです、うん、はい、はい、だから結構本格的なこれ革ですよね。革でね、ちゃんとこうあのジッパーもそういわれる裏も革使ってですね、はい、これを両もついてますし、裏こうそれとも全部革で革ジャン風になっているサムエ、はい、でまあ一応一目んロールってちょ、まあ、遊び心で一目さん、お気づけになりました、うん、一目んロールっていうのをやってます。これもお客さんにね、はい、第一回の工程いただきました、はい、7万円ぐらいで、あ、そのぐらいするんですか。これだから、うん、あのお客様に、はい、まあ、オークションというのはね、はい、それでやってもらいました、はい、お高い方にして、はい、そのお金をですね、はい、全部今あの、まあ、柴俊夫って俳優がいるんですけど、あ、俳優さんね、いらっしゃいますね。彼が、まあ、そういうメンバーで、ね、ずっとチャリティーをね、はい、もう何十年も続いてますので、そこの財団に、その財団に寄付、あ、売上できたものを全部7枚と7枚全部寄付させて、あ、もう寄付になさっているという、社会貢献の方にも、まあまあそこまでにはあれはないんですけど、はい、そういうのさせられて、今だからこれ もう今4つ目ですね。これ1番目、はい、2番目は学ランのサムエというのをやりました。学ランのサムエ、はい、もうこれももうあの 売れました、はい。次があの スカジャン、横スカジャンパーのね、あ、スカジャンのサムエ、スカジャンバージョンですか。まああのちょっと予定より遅れてるんですけど、僕がまあ70年するんでね、はい、5年間で50枚、はい、そういう面白い、うん、世の中にない、うん、そういうものを作っていきたいなと思ってるんですけど、へえ、うん、じゃあこれからどんどん第50弾までそうちょっとね、なかなか行き詰まってね、わけですね、なかなかまだ5つぐらいしかできてないんですけど、いや楽しみ、うん、どんなものが出てくるのかなって、うん、ね、あの見てくれたはんやなと思ったんですけどね、はい、やっぱりお電話いただきましてね、ええ、お客様からずっとこれ楽しみ見てんやと、次はいつ出るの、出るんですかって、ね、楽しみに待たれてるんですか、まあ、いただきましてね、ええ、だからまあ続けていかなあかんなと思ってるんですけどね何分アイデアと、はい、作るのが大変なんですよね。結構こういうものを作っていくね、人が大変なんで、だって他にはないものじゃないですか。そうだから素材がええとかね、はい、そんなんは面白いことも何でもないんで、うん、僕らはやっぱりちょっとこう面白い、うん、まあそんなもんよう作んなみたいなもんをね、なんか遊び心があって、そうそうそう、アホちゃうみたいなねそんなんよう作るなみたいなもん作るみたいなもんですよ。なんかどうやってそうやって新しいことをキャッチされていくんですか、社長は。まあ、ネットの時代でしょう、で僕はまあネットそんなによく分かってないんですけど、はい、まあ、ネットっていうのはまあ、ね、価格、やっぱ価格競争ですよね、一つの、でうちらはそういう商品やってませんのでね、はい、まあ、価格競争でなくてお客さんの目に含むものは 何やろうなと思って、うん、まあ、なんかそういう よそにないサムエっていうのを作ったら、はい、サムエの人好きな人は多分見に来てくれはるんちゃうかなと思って、ね、うん、まあ、ちょっと始めたんですけどね、うん、またそこから、あ、着物スーツっていうのもあるんだなって、ね、興味をね、そうですそうですそうです、そこにつながっていくわけですよね、はい、今後なんか新しいこととかは、展開とかはいかがですか。そうですね、今、まあ、会社としては今度は羽織のですね、羽織、うん、これはまたちょっと世の中にないようなもんなんですけどね、はい、昔はあったんですけど、はい、そういう羽織ってものすごいおしゃれなんですよね、うん、
でそれを裏側で、そうです、すごく華やかになったりとか、そういうものをちょっと作ろうということで、はい、この間まあ作家の方と作ったやつが一枚あるんですけど、ね、ちょっと着てみましょうか。あ、じゃあ、はい、新しいものが出てきましたよ。そうですね、これ、はい、これがそうなんですけども、羽織、羽織ですね。わあ、おしゃれこういうですね、はい、見てください。うわ、かっこいい。手書きで、ろうけつ染めで。え、これろうけつ染めなんですか。はい、うん、で、正気さんって京都は、はい、ありますよね、河原の、はい、まあ、薬用系っていうのか、前向け、ね、屋根のところの、河原のところにある、あれ正気さんですけども、はい、これ、まあ、ここは鬼がだから逃げてるんですよね。あ、鬼が逃げてる。そうそうそう、鬼を払うようにっていうね、うこう薬用系の意味もあっての、あ、こう手を広げ、これ社長の男性だけじゃなくって、だから海外の方とかも喜ばれそうですよね。もうね、なかなかこれは作れないですね。うーん、で、まあ、あの羽織だけをして、はい、まあ、今は僕はこういう、まあ、それこそパンツなんかでね、はい、普通のあれで着ていただく。なるほど、なるほど。今のね、この着物スーツとのセットでもこういうのでもかっこいいですけども、こういうのをちょっとね、はい、作っていこうみたいなんですよ、ね、なんか常に新しいことをまあまあ思いついたら思いついたらみたいなことなんですけど、なんかこれいけるんちゃうかっていうひらめきがあるわけですか。そう、まあまあ、やっぱり世の中ないもんですよね。うん、うん、ないもの、はい、うん、あるものは僕はもうその競争してこんなんじゃあんま好きはないんで、はい、あのないものをね、違う、やっぱり世の中にないものを作っていきたいなと思ってるんですけどね。なんかピンってくるんですか。うん、まあ昔からねそういうあれがあって、はい、ええ、まああのなんかもう中学生の時から僕はあのそういう商売の本ばっかり読んでましてね。ああ、そういう、よう、はい、言われたんですけど、あんたら小説は読んだことないな、言われて、そのあのそういうもんばかり出て、まあ、おかげでそのやっぱりなんか売れるもんが分かるっていうのか、うーん、割とそういうところがあってですね、うん、あの次は車の形はこういうもんが売れるとかね、はい、だから何か知らんでもそんなの分かるんですよね。中学生の時からビジネス本読んでましたね。読んでいらっしゃって、ね、なんかもう経営者のね、まあ、それ絵かどうかはちょっと問題あるけどでもなんかそうやってこう感性をずっと磨いてこられたというのが、まあ、はい、あの僕はだから仕事が好きですしね、うん、あのやっぱりそれは幸せなことやなと思うとね、だから70になっても、まあ、そうやってこういう仕事が自分好きなことができるっていうのはすごい幸せやなと思いますけどね。海外に行かれた経験とかはありなんですか。海外はだからまあ僕は大学の時にですね、はい、ちょうど学園紛争で、うん、まあ、大学行かんでもよかったんでね、はい、4年の時の6月からですね、半年間アメリカ、うん、一人で行って、まあ、ニューヨークで皿洗いして、であとバスで1ヶ月を回ってこう一周してきたんですけど、まあそれはやっぱりすごくこう役になったっていうのがね、うん、あのまあ一つは、まあ、度胸がついたしね、何とでもなんねやなって、まあ、英語喋れませんでしたしね、あの最初行った時はお前偉いとこ来たなと思ったんですけど、うん、まあなんとか暮らしたんで、はい、それからもう一つはやっぱりその未来があったっていうのね、その当時のアメリカは、うん、あの日本と全く違ったんで、あの日本の未来がありましたからね、はい、あのすごく参考になったっていうのかね、あの、まあ、面白かったですね、うん、スタジオセブンカラーズ、駅近でアクセス超便利な多目的レンタルスタジオ、歌やピアノのレッスン、会議、懇親会などなど、壁一面鏡張り、ピアノ音響設備も常備で様々なご利用に対応。地下鉄御堂筋線西中島南方駅から徒歩30秒、入会金年会費は無料、さらに備え付け設備がなんと0円で利用可能。お問い合わせはこちらまで。ホームページはスタジオセブンカラーズで検索。スタジオセブンカラーズ。のにゃ
猫ジジを書いてもらいました。ここにジジっていう名前が入ってるんですよ。はい、え、お名前は足立正孝です。足立さんです。足立さんにパパパって10分ぐらいでねそうなんですよ、書いていただきましてね、すごい、もううちの黒猫ジジそっくりなんですよ。ぜひぜひ、ね、東大の近くのその通りで、はい、ちょっと毎日毎日いらっしゃるそうですので、ちょっとご興味ある方は黒猫ちゃん書いてもらいたいなということを足立さんのところにぜひ行ってください。皆さんお帰りやす。今回のハンナリタイムちょっと変わってましたでしょう。きょうちゃんがね、先月浴衣パーティーね、東山の騒動さんというところで、着物サロンリンさんの浴衣パーティーに参加しまして、その帰りに着物姿で高台寺からこう八坂神社さんの方にね、テクテク歩いて帰ってましたら出会ったんですよ、このアトリエさんというね、足立さんにお会いしまして、もううちの黒猫ジジにそっくりで、上目遣いのところがね、ちょっと今写真出てるんです。本当に実物持ってきたかったんですけどね、 T シャツ今日忘れちゃったんですが、もう本当にね、つぶらな瞳で見ているジジがすごく可愛くて、書いてあげるよって10分ぐらいで書いてくださるんですよ。なのでね、もう常にあそこの路上にいらっしゃるらしいですので、ぜひ皆さんね、アトリエさんの足立さんに会いに行っていただければと思いますので、足立さん協力ありがとうございました。 PR しましたよ。たくさんねファンが来ますように、皆さんの愛猫ちゃんね書いてもらってください。ありがとうございます。さて今回はね、はい、ご覧いただきまして、和の文化人インタビューの第27弾ということで、株式会社一目の瞳社長にご登場いただきました。着物スーツかっこよかったでしょう。もういろんなね、ダムの生地で作られてますので、オールシーズンで着ていただきますし、で、寒いの方もすごくかっこいいんですよね。おしゃれなんですよね。で、これってね、パーティーとか海外に行かれる時とかに本当にスーツケースにスッて入れて持っていかれましたらね、どこでも着ていただけますし、こうカジュアルなところからこうフォーマルなところでも着ていただけるっていうことでね、本当に人気のある着物スーツでございます。で、今ねこう表示させていただいてるんですけど、パンフレットの方ですね、カタログ送りますよって社長おっしゃってましたのでね、ぜひお問い合わせ、ワイワイテレビ見ましたっておっしゃっていただけると嬉しいです。では次は第2弾お楽しみなさってください。それではお越しやす。